ペットボトル捨てるのめんどくさすぎて自分の部屋に置きっぱなし、投票中です。ということで今回は、まあ、今塾帰りなんですけど、ナイトルーティンを撮っていきたいと思います。時刻は8時6分。見えるこれ。8時6分なんですけど、まあ、こんな、ちょっと夜遅く、まあ、今日はちょっと、病院じゃねえ、なんかね、前髪、わかる？この長さ。これ長すぎて、ちょっと、ちょっと前髪邪魔だったんで分けました。そういうことだ！ということで、ナイトルーティーンを撮っていきたいと思います。撮っていきたいと思います。まあこの後、まあ、まだ飯食ってないんで、飯食って風呂入ってで勉強 しつつ友達と LINE 電話するって感じかな。そうなったら俺の iPad も使わなきゃいけない。いろいろとめんどくさいですねこれ。で今日ちょっとうまくいったくない？まあその話は置いといて、飯を。まあ食べていきたいと思います。じゃあ、飯、ちょっとここで食べようかな。まあと思ってます。ということで、次の画面へ、GO!風呂入っていくぜ。はい、ということで風呂入ってます。はい、ということでお風呂上がりましたんで適当にドライヤーを。終了、終わりだ。ということで、ちょっとめっちゃ声こもってるかもしんないんですけど、何やってんだろう。ということで、マスクに切り替えました。これが当たり前。ということで、で今ちょっと風呂上がって、ドライヤーして、で、そのまま上来たんですけど、上来たら、ちょっと、最近ね、この、最近っていうかまあ前からなんですけど、このニキビ。ね、直したくてね、頑張ってるんですよ。けどね、なかなかね、綺麗にならない。これが嫌なんだよ。まあ、けど、もう運動じゃねえ、部活な、終わったんで、まあ頑張って直していきたいと思います。で、何をしてるかっていうと、ちょっと、僕ちょっと病気持ってて、ちょっとこのね、この多分、小中学生とかなら普通にやってる。高校でもやってんかな？わかんないですけど、まあ、やってると思うんですよ、この血を取るの。それに、俺、ちょっと、引っかかって、ちょっと病気を、まあ、お父さんもあって、まあ、遺伝みたいな感じですね。で、それでちょっと引っかかって、で、今、病院行って、で、ちょっと、この、そのね、この血の、まあ、俺のやってるのがドロドロになっちゃうから、それをサラサラにする、まあ、ための薬っていうんかな？なんて言えばいいかわかんないけど、まあ、その薬をもらうときに、な困ってることありますかって言われて、あ、ニキビの薬欲しいですって言って、で、それに塗ったりしてます。それは多分寝る前とかですね。で、こういう時は、パックをつけてます。
これがさ、これあるんだけどさ、ドンキで約500円。めっちゃ安くね？なんかこれ3000円とかだっけな。価格めっちゃ安くなってる。うん、500円だな、じゃこれ買うしかねえよ。これさ、ニキビなくてさ、ニキビなくてさ、この見せるのも嫌だ。見せない方がいい。やめとこう。ニキビなくてさ、イケメンの男子とかさ、いいよな。さあ、いいと思うわ。みんなもニキビ直しなよ、本当に。ホップにもあるんだけどさ、こう、とか、まあ、こっちもあるんだけど、こっちギリギリ、ほら、あるんだけど、まあ、それも直したいと思ってるし。まあ、一緒に頑張ろうぜ。ごめんな、イケメンじゃなくてな。ごめんな、ほんとに。うわぁ。てことで、まあ、パックつけるんで、まあ、マスクはちょっと外すんで、ちょっと勉強、次勉強しようと思ってるんで、勉強の画角になったら動画撮ろうと思います。じゃあ、次。はい、ということでパックつけ終わって、ちょっとこの状態になってるんですけど、ちょっとババアみたいでごめんなさい。ということで、これからちょっと勉強していくんで頑張ります。だってこっからちょっと俺夜の方が勉強できる、なんか集中力あるんで、だからここ頑張らないとダメなんで、何時に終わるかよくわかんないんですけど、今寝るぐらいになったら動画回したいと思います。じゃ、多分寝るのは2時過ぎかな。じゃあね。はい、ということで、現在時刻2時半でございます。もうそろそろ寝たいと思います。